そうです。今日からチーム K2 です。自分で直しました。配信始める前にあ、やばいって気づいて直しました。こっちですかね。ツイッター連携したんですよ。そうなんですよ。なんかツイッターの連携の仕方も分かんなくて、めっちゃやばいやばいって言いながらやりました。できてるのかな。連携したら勝手にツイートされるんですか。あ、本当だ。これで星が。投げたらポイントになるんですね。あ、シェアしないと。え、シェアってどうやってやるんですか。これシェアしたらシェアできるんですか。わかんない。中坂がピオスさんと仲良くなるって言って、あ、知ってますよ。いいねしました。威嚇シェア、え、でももう送ってたら、ん、もう一回ツイートしたからいいや多分。え、わかんない。できてるのかわかんないんですよね。全然これ全然できてなかったら悲しいや。威嚇ですね、あれは。あ、そう、個人ブログも始まりました。まだ上げてない。今日はちょっと個人ブログ書こうと思って朝早く起きたんですけど、早く起きすぎてダメでした。早く起きすぎてちょっとなんか楽しみで早く起きちゃったんですよ。で、早く起きすぎて寝ちゃったんですよ。ごめんなさい本当に。あ、まずはお詫びを申し上げます。今朝はあの大変あの二度寝をしてしまいまして、あの最初のツイートがめちゃくちゃ遅くなってしまい、本当に二度寝どころじゃない、三度寝ぐらいしました。なんなら本当に申し訳ございませんでした。そしてあの写真とかも全部決めてたんですけど、その写真をその探すのにめちゃくちゃ時間かかって、あれあれって言って中坂さんに電話しながら、とりあえず何からすればいいって言いました。なのでみんなあの鍵やかにフォローリクエストしてくれてました。ありがとうございました。あの実際は12時ぐらいに起きて、でそっからめちゃくちゃ焦って、なんか次ツイートする文章にめちゃくちゃ考えて、え、どうしようと思って、あれみたいな、ツイッターどうしようみたいになって、あ、なんかツイートの分考えて、次それでも気づいたら30分経ってました。ごめんなさい本当に。あ、なんか中坂さんが詳しいわけじゃなくて、私は実際なんか中坂さんにこうだと思うよってたくさん教えたんですけど、なんか調べて、でもあの調べて送ったんですけど、自分がなんか次何を言うか考えてなくて、あれみたいな次になっちゃう、自分がめちゃくちゃ戸惑ってしまいました。あ、そう、インスタグラムもやってます。そう、すごいなんか偽物みたいなんですけど、本物です。でもなんか新鮮で、まだ何つぶやいていいか分かんなくて、池田さんにも電話したんですけど、池田さんにも何をツイートするかを相談しました。そう、ありがとうございます。両方フォローしたよ、ありがとうございます。そうですね、ストーリーも、そう、ストーリーもなんかあれとどうやってやるんだと思って、じゃああれってなって、やっとさっきできました。そう、タグ付けも見れたし、
ダイレクトメッセージの見方も分かりました。ちょっとなんか名前を川島みはるにもう設定しといたらダメだからどうしようと思って、一番上にあった絵文字、顔文字、ブログでよく使う顔文字の名前にしといたらちょっとあれでした。インスタはちょっとなんか敷居が高そうですね。なんか何投稿すればいいか分かんないです。ツイッターはツイッターもなんか何投稿したらいいか分かんなくて、千葉ちゃん呼びしても、え、千葉ちゃん呼び大歓迎です。千葉ちゃん呼びしてほしいです。そう、千葉ちゃんって呼んでほしい。敷居高そう。インスタ難しい、めちゃくちゃ難しい。なんかあれやりたいんですよ、質問返しみたいなやつ。そう、質問返しみたいなやつ、みんなやってるやつやりたいんですけど、めちゃくちゃ様子見ちゃって他の9期の子がやってなかったからどうしようと思って、まだやってない。そう、あとなんだっけ、普通になんだっけ、リップ返し、リップ編しようかなって思ったんですけど、ちょっとなんかわかんないから、ちょっととりあえず一回様子見。そうです、私めっちゃ三日坊主のところがあるんですけど、まあ多分、まあ、メールも一応毎日送っているので、メールも一応毎日送らせていただいているので、さすがにその SNS 三日坊主はないと思うんですけど、し、そう、でもちょっとまだ緊張しますね。ツイッターのヘッダーはリカさんです。でも誰も気づいてないと思う。なんかリカさんと、あれ何回目ぐらいなんだろう、でもめっちゃ最初の方だったと思いますに、多分こう一緒にこう重ねて足跡出た時に、そう、多分リカさん気づいてないんじゃないですかね。それぐらいちょっと匂わせです。あれはあれは匂わせなので、ちょっと あんま言わないようにしようと言っちゃった。口が軽いんで言っちゃうんですよね。そうです、え、生誕祭かな、ちょっと分かんない。でもいつかのですね、私の元気がない時に見たら幸せになれるリカさんフォルダーから、ちょっとヘッダーの写真をめちゃくちゃ考えてあれにしました。そう、あとはちょっと密かにちょっとツイッターをやっていこうかな。でもなんか どこまでフォローしたらいいかが分かんなくて、とりあえず関係者の方とか、あのメンバーはまあ一番最初にとりあえずフォローして、で関係者の方とかをすごいフォローしたんですけど、サンリオさんもフォローしました、キキララさんもフォローしました。めちゃくちゃ迷ってます、どこまでフォローすればいいか。好きなアイドルさん全員フォローすればいいのかなとか、フォローしていいのかなとか迷ってますね。 SK のメンバーは全員フォローしてます、さすがに。そんなフォローしますよ。キティちゃん検定、なんかキティちゃん私フォローしてない気がする。なんかキティちゃん、どれがキティちゃんか分かんなくて、キ
ティちゃんフォローしてない。自分が誰をフォローしたかわかんない。そう、卒業生さんとかもなんかどこまでフォローしていいのかわかんなくて、竹内舞さんとか小網さんとかあとあやさんとかフォローしたんですけど、一番最初はりかさんです。でその次に池田楓さんがフォローしてって言ったからフォローしました。怖い。なんか設定が難しかったです、ツイッターは。あとインスタもなんか通知の設定がめっちゃ難しかった。同期もさん付け、同期さん付けしてました、私。あれ、なんかなんかどこまでフォロー、あ、池田さんは池田さんって呼んでるんですよ、単純に。ゆまなさんもしてますね。え、でも多分ほぼ、え、全員してますよ、さすがに。え、じゃこれ怖いんですよね、めっちゃ。これフォローしてない人いたらめっちゃ怖くないですか。え、これ全員フォローしてますよね。すごいすごいすごい心配になってくる。怖いですね、これ。私なんかおすすめに出てきた人が大体関係者の方だったからポンポン押してたけど、わかんない、怖いかもしれない。ポンポン押してダメだったかもしれない。ちょっとね、怖いですよね。多分全員フォローしたはず。心配になってきた。あ、こうやってこうやってなるんですね。あ、ちゃんとちゃんとできてる。リカさんは絶対外しません。ああ、あ、ハロプロさんフォローしていいのかなってめっちゃ迷って、まだしてない。毛利さん、あのビンゴの方ですよね。一度にいっぱいやると凍結されるかも。今63人ですね。中田香菜さんはフォローしました。あとなんかも、なんか難しいのはその中田さんの出てる番組のそのなんていうんですか、プロデューサーさんみたいな方とかはなんかフォローしていいのかなとかめっちゃ迷いますね。月地さんはフォローしました。はい、え、はい。え、なんかめっちゃ言われると、なんか言われるとめちゃくちゃ不安になってくる。え、フォローしました。え、あ、フォローしてます。エビジューさんとかもフォローしたいんですけど、いいのかな。テロップ出た。そう、なんか AKB さんとかもフォローしていいのかなとかめっちゃ考えちゃいましたね。
そう、なんかどこまでフォローしていいのかわかんない、難しい。ちょっとずつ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 フォローしていきたいと思います。難しいですね、めちゃくちゃ。あとはあの拡散してくださいめちゃ拡散してください、いっぱい。でもめっちゃ嬉しいんですよ SNS。 やっぱり SNS からファンになる方って今の時代きっと多くて、多いじゃないですか。でなんか SNS をきっかけでなんかすごい話題になった方とかもいるじゃないですか、アイドルさんって。だからずっとやりたくて、そうですね。あとそう、ファンの方がなんか載せれる写真がないってずっと言っていらっしゃったので、それも載せれるようになって嬉しいなって気持ちですね。でもめっちゃ気にしいなんですよ。だからなんか池田さんにはなんかめちゃくちゃなんか川島はそのままの川島であのいた方がキャラがあっていいのにって言われて、確かにキャラがあっていいと思うよって言われたんですけど、なんかそうなんですよね、そうなんですよね。多分川島さんめちゃくちゃ現代の言葉を使っちゃうんですよ。そうだから難しいですね。そう、個人ブログもたくさん更新したいなって思ってます。でもなんか一気に3個増えたじゃないですか、ブログ、個人ブログ、ショールームじゃない、ショールームじゃない、ツイッター、インスタグラムって増えたじゃないですか。だからなんか難しい、なんか一気に増えたら一気に増えたであれあれってなっちゃう。みんな優しい、たくさん更新したいなって思ってます。そう、あとそうですね、ファンの方のそのブログの返信とかメールの返信とかも見れるじゃないですか、ゆっくり。それも嬉しいし、きっと私も始めたらその分一緒に感想言ってくれる方も増えるのかなって思うので、それも嬉しいなって思います。そうだから嬉しすぎて全員にいいねしちゃった。そうメールも送るし、だからなんか昇格したメンバーがめちゃくちゃ一生懸命写真撮ってるなって思ってて、ずっとその理由が分かりました写真が必要になる。あ、そうですね、2じゃないよの告知が今は再三ですね。そう、なんか今まではその自分のファンの方が多く見てるツールってずっとしかなかったから、その他のファンの方にその言えるチャンスがなくなかなかったので嬉しかったですね。そう、嬉しかったです。だから少しずつ少しずつ慣れていって、あの頑張りますでも先輩方がフォローしてくださって嬉しかった。そう、毎日の楽しみが増えましたね。ツイッターがやりやすいのかな。インスタはなんかハードル高いですよねでもストーリー更新できるの嬉しいですね。
なんかイメージはなんかストーリーが一番なんか些細なことを書けるイメージ。でもどうなんだろう。あ、インスタは女の子が多いから、確かにそうですよね。そうなんでキャピキャピになります。インスタは質問箱とかできる。そうですね、嬉しい、本当にめっちゃ嬉しいです。 SNS ができるの。インスタライブはするかな。需要があればでもやっぱショールームの方が今は多分見てくださる方多いじゃないですか。いつかそのショールームよりもインスタグラムの方が見てる方が増えたら、増えてきたらやるようになるかもしれない。そう、でもやっぱね、ショールーム、分かんないです。なんかそれぞれの良さをちゃんと活かせるように頑張ります。インスタライブはショールームと同じですね。そう、昇格したら髪型も自由になるので、それも嬉しいです。でもまだやっとなんか髪型そんな変えれる機会ないから、髪の毛巻けるようになるじゃないですか。それが一番嬉しいですね。巻いたことないんでそう、今日のポニーテールはなんかお母さんがポニーテールにしなさいって言ってた、しました。染めたい願望はないですね。高校生のうちはまだ染めれないし、多分染めないですね、卒業しても。わかんない、なんか染める人の方が多いじゃないですか、正直。多分高校卒業したら、高校卒業したら髪染める人も多いから染めないかもしれない。わかんない、染める人の方が少ないのかな。わかんないけど、やっぱマイノリティに行きたいですよね黒髪が好きっていうよりか、顔がめちゃくちゃなんか黒髪顔なんですよ私黒髪顔だから、黒髪顔だから多分茶髪似合わないんですよねっていう気持ち。似合うかな、ピアスは開けないです。多分っていうか、なんかピアス開いてる女の子の耳すごい自粛期間に好きになったんですけど、でも私痛いのが普通に苦手で注射とかも打てないんですよ。だから多分耳開けれないと。なんかよく聞く耳ピアス開ける時のトラブルみたいなのあるじゃないですか。それを聞いたらなんか怖くて開けれなくなっちゃった。 YouTube とかによくあるキャーみたいなやついっぱい見てるから怖くて開けれないですね。川島さんの理想のアイドル像は真由さんなので、ピアスの方が可愛いの多いって聞く。わかんないです、あんまりね。ピアスもイヤリングもしない、ピアスはしたことないし、イヤリングもあんまりしないから、まあそうですね、したくなったらですね。そうですね、気分ですね、気分。なんかピアス開ける理由の一つになんか
衣装のイヤリングが落ちやすいとかよく聞くんですけど、私耳が大きいからイヤリング落ちないんですよねっていう。でもなんかピアス開けてる人によく言われるのは、絶対にピアスを開けた方がなんかいい耳してるよって言われます。なんかピアスが開けやすそうな耳だねってめっちゃ言われます。なんか耳が大きいから、そなんか開ける場所が一生あるねみたいな言われました。そう、耳がめっちゃ大きいんですよね。そうだからなんか羨ましい耳だねって言われますよく。めっちゃ大きいですよね。なんか耳赤いですよね。暑いからかな。そう、開けれるってこと。めちゃくちゃ耳大きいですよね。よく聞こえそう多分開けないですね。痛そう本当に。あ、なんか想像しただけでゾワってくる。私は痛いのが嫌です。耳、川島さんはちょっと、川島さんは髪の毛切りたくて、今すごい髪の毛切りたいんですよ。なんか台風の時期だからかわかんないんですけど、台風来てるからかわかんない、雨ですごい湿気で前髪がボサボサになっちゃうんですよねいつも。だからちょっと前髪をストレートにしたくて、でもって感じです。だから迷ってる。そうなんですよね、前髪が。だから前髪の量増やしたいなって思ってるんですけど、迷ってます。髪切りたいんですよ私。そう、なんかロング似合わなくて、ロング似合わなくて、だから髪切りたいんですよねめっちゃ今。えなちゃん研究生のままになってる似合う？本当ですか？なんか長すぎるロングが似合わないんですよ今は。まあちょっと長いぐらいだけど、胸ぐらいまであるやつ似合わなくて、だから切りたいなって思ってる。でもめちゃくちゃ切りたいわけじゃないんですよ。だからちょっとまだ迷ってます。なんかショートにはしたいわけじゃなくて、ボブかミディアムぐらいにしたい。でもそうしたらできる髪型が少なくなっちゃうのはちょっとあるんですよね。髪の毛伸びる速さも早いから迷ってます。負けるっていうのもあるのか。迷ってる感じですね。確かにっていう気持ちです。でも今までは髪の毛の絶対条件にハーフツインができる長さっていう絶対条件があったんですけど、それもなくなったので何でもできますね。何でもできる。そうですね。
そう、あ、そう、今日僕の太陽公園の実況やってたじゃないですか。実況？実況ですか？実況？うん？振り返り？やってたじゃないですか。見てたんですよ、ずっと。めっちゃ面白くて。振り返り配信してたじゃないですか。で、ちょっとなんか、レイダウンの時に私の目の前に2番のその相田さんが一番激しくなる場面で、私は相田さんの真後ろにいて、相田さんが後ろ向いてたんですよ。で、後ろ向きながらすごいパフォーマンスをしていらっしゃったんですけど、そのさらに前に、相田さんのさらに前におしりんさんがいて、おしりんさんは階段に座ってたんですけど、後ろ向いて座ってたんですよ、おしりんさんが。だから私は前向いてるので、私がここにいて、でここに相田さんが後ろ向いてて、向かい合ってて、でさらに奥におしりんさんが階段で座ってて、後ろ向いてたんですよ。だから私はおしりんさんの顔と相田さんがの顔が見える状態だったんですけど、その相田さんがマイクスタンドでなんかすごいことをしてる場面の時に、おしりんさんがちょっと笑ってたんですよ。おしりんさんがその相田さんを見ながらなんかめっちゃ 笑ってたんですよ。そう、くねくねしてる時に。で、おしりんさんは後ろ向いてるから笑ってても見えないんですけど、私は前向いてるから笑っちゃいけないんですよ。笑ったらもう見えちゃうんですよ、ファンの下に。だから本当に笑いこらえるの必死で、なんか相田さんがすごいくねくねしてて、その前でおしりんさんが笑ってて、私はもうめっちゃ本当にもうそれをずっと言いたかったんですよ。ちょっと本当に相田さんはそれに気づいてないので、すごいくねくねしてたんですけど、本当多分耐えてなくて、多分見えないんですけど、私多分映ってないんでセーフなんですけど、ちょっと笑っちゃいましたね、ちょっとだけ。本当に面白い。だからそんな先輩方がたくさんいるチーム K2 さんなので、 K2 なので、これから楽しみです。ちょっと本当になんか定点映像とか、ちょっと後ろからの視線がちょっとないので、ちょっとずるいですね。ちょっと本当に、しかもなんかレイダウンなので、もう絶対笑っちゃいけないんですよ。ずるいですね。本当に面白かったです。でもほんとに面白いそうです。多分おしりんさんは私を笑わせようとしてるわけじゃなくて、ただただ笑ってたんですよ。でも私は前を向いてるから、どう頑張っても目に入ってるんですよ。本当にめっちゃ面白かったです。でもおしりんさんらしいですよね。でも相田さんはリハーサルからレッスン上の練習の時からずっとくねくねしてました。すごいくねくねしてました。面白かった。あとアイドルなんて呼ばないでも、すごいすごかったんですよ、本当にリハーサルから。おしりんさんが間違えると、なんか間違ったんですよ、多分おしりんさんが。
その後にすごい高速でその間違った部分のダンスをもう一回やり直してたんですよ。なんかおしりんさんだけその瞬間なんか時空が曲がってなんか歪んでて、なんか本当にしかも超真ん中のど真ん中で急におしりんさんだけ高速ダンス始まってて本当に面白かったです。それもちょっとそれはちょっとあの私はその練習のために見返すんですけどその度にそれをその私は知らなかったんですよそのこと。でもなんか教えてくれてみんな他の子が本当に最高に好きでした元気になりました。あとソーダさんがあのレッスン場のリハーサルの映像の一番端っこであのアイドルやってる時に端っこの映るか映らないかのところで真似しあの振りを踊ってました。一番楽しそうでした。でもそれに負けないように頑張ってねっていうのが目標でした。頑張ろうねみたいなのが目標でした。あと、ね、吐ける瞬間も踊ってるんですけどそれを踊るふゆちゃんがすごい楽しそうで、吐ける瞬間のダンスが一番なんか生き生きしてました、ふゆちゃん。だからそんな、なんかすごい絶対楽しいなってこれから。なのでこれからそんな面白い先輩方に負けないように頑張って活動していきたいと思います。本当にでも本当に僕の太夫はめちゃくちゃもうリハーサルから楽しくて、その先輩方も言ってたんですけどすごく本当に楽しくて雰囲気がずっといいんですよ。なんか先輩方はなんかすごい振りを教えてくださったり、そのできるまで見てくださってたりして、本当に楽しくてずっと僕の太夫公演、その先輩方ももちろん先生も本当になんか楽しそうでした。そうです。あと9期の4人もなんかずっと一緒に練習してて、自主練でもで先生が教えてくださったりとか、すごい本当に楽しかった。本当に全部の時間が楽しかったんですよ。リハの時間が毎回楽しくて、なんか本当に楽しかったんですよ僕の太陽。だから終わっちゃった瞬間すごい寂しくて、でファンの方とかもすごい僕の太陽、まあ久しぶりの僕の太陽公演だったじゃないですか、きっと見てくださった方々も。だからすごいなんか僕の太陽また見たいって言ってくださるのが本当に嬉しくて、もうめちゃくちゃもう今すぐにでもあの一回あの僕の太陽公演がやりたいぐらい楽しかったです。僕の太陽会いたかったわ。写真がないんですよ、本当に一枚もなくて、あの頭の会いたかったの衣装が唯一多分写真頑張れば撮れたタイムだったんですけど、あんま撮れなくてちょっと時間がなくて私は、でもうそっからずっと早着替えなんですよ。ユニットも
3つしかないから、ま、真ん中のユニットがもうはけてすぐに恋のプラン着替えてはいもう出ますみたいなだったから写真がなかったんですけど、で最後も T シャツなのでよかったんですけど、そう早朝だったのでめちゃくちゃ時間なくて本当に楽しかったんですよ。あのその僕の太陽はめちゃくちゃ写真撮れて楽しかった、嬉しかったです。でも会いたかったはそのなんだろうハードな感じがちょっと研究生とかその研究生とかそのグループなんていうんですか、あの一番最初のあの公演にふさわしかったのかなって思ってもらえてたら嬉しいですね。そう恋プラも実は恋のプランも実はあの大晦日の時とは違うポジションをやらせていただいて、大晦日の時はココちゃんとペアだったんですよ。そうでも今回はリカピとペアで踊ってました。でもリカピは本当に最初は本当に移動がめちゃくちゃ心配だったんですけど、私も私の1年前みたいな感じでした。でもなんかすごい頑張ってたので、あの本番ちゃんとできるようになっててすごい嬉しかったですね。なんか上からみたいになっちゃうんですけど、でも本当にいっぱいなんか楽しかったです。なんか川島が人に教えるなんてそんなおこがましいんですけど、あの聞いてくれてすごい嬉しかったです。勝手に教えましたそういうのもきっとこの公演がの機会がなかったらやることがなかったので、もう昇格だったので本当にあの時なんか勇気出して教えれてよかったなって思いました。多分これからはその研究生のことを関わる機会が本当に少なくなっちゃうと思うので、わかんないですけどねわかんないけどこれ言っててすぐにあるかもしれないけど、でも本当に多分この機会にちゃんと話してなかったら私はなかなかまた実機のこと話す機会がないまま時を過ぎてしまっていたので、本当にそういう意味で先輩とも後輩とも喋れる機会だったので本当に楽しかったですね。12周年改めて、あと3日間入れたのも楽しかったし、リハーサルの3日目のリハーサルのから本番までの間リカさんといっぱいおしゃべりできたのも嬉しかったし本当に楽しいことばっかりでした。12周年、最初は本当に絶対無理だと思ってたくさんなんかいろんな思いをしたことはいろんな思いをしたんですけど、いろんな感情があったんですけど、本当に終われば楽しかったです。めちゃくちゃもう今はもう一回やりたいぐらい楽しかった。注目の10期でもみんな本当にすごいから楽しすごいですよね。本当に私の1年前より全然踊れるのですごいなって思います。私の1年前がちょうど今の10期生ぐらいですよね。多分1年ぐらいしか変わんないですよね。だからでもアナンちゃん本当に可愛いんですよ。アナンちゃん本当にアナンちゃん可愛い。でもこれしか言ってないんですけど、本当にアナンちゃん可愛くてなんか人懐っこい感じでずっとあの嘆きのフィギュアと涙の湘南をココちゃんとアナンちゃんと3人でずっと踊ってました端っこで出る前に。それぐらいなんか
そうですね、アナンちゃん本当に可愛い、そう笑顔が本当に可愛い、ずっと笑ってられるのは本当にすごいなって思いますね。あとガラスがめちゃくちゃ可愛かったんですよ、アナンちゃん。だから本当に可愛い。なんかわかんないんですけど、アナンちゃん本当になんかすごい、なんかモモタンみたい、なんかモモタンみたい、なんかモモタンとは違うんですけど、なんか元気がモモタンみたい、ずっとぴょんぴょんしてるのがすごいなって思いました。かわいい。そうなので、アナンちゃんかわいい、あとミレイちゃんもかわいいですね。結局ちっちゃい子かわいいっていう話なんですけど、ミレイちゃんもかわいいですね。本当にミレイちゃんはなんかハキハキしてますよね、思ってたより。でもあの年であんなにハキハキしてる子もしっかり、あんなにしっかりしてるの本当に珍しくて、ももたんはいい意味ですごい子供なんですよ、ももたんは今も。でもなんかミレイちゃんが入ってきてから、その昨日の池田さんのツイッターの動画もそうなんですけど、なんかももたんがなんかももはもう子供じゃないからみたいな言ってて、なんかすごいなんか悲しくなっちゃって、ももたんはいつまでもケーキの赤ちゃんなのに、なんかももはもう赤ちゃんじゃないからみたいな、ももはもう中学生だからみたいになっちゃって、すごい寂しいんですけど、でもなんかそんな可愛いももたんが愛おしい本当に可愛い。キューキの前だとまだちゃんと子供なんですけど、あのミレイちゃんの前だとなんか、いやもうもう子供じゃないからみたいな、もう可愛い、本当に本当に可愛いです、モータンが。なんであんな可愛いんですか、モータンそう、なんか実機の後輩の前ではなんかちょっと、もう子供じゃないんだよみたいな感じなのに、子供じゃないっていうの本当に可愛くないですか、可愛い。そんなモータンが愛おしい。でも10期の前だとそんな感じなのに、9期の前だとちゃんとまだなんか、やったお菓子だみたいな、可愛い赤ちゃん。でもこうやって大人になっていくんだなって思っちゃいました。寂しい。でもモータンは本当に入った時からいい意味で全然変わんない赤ちゃんなんですけど、子供なんですよ。でなんかキューキーは結構それに慣れてたから、なんかミレイちゃん見て、あれ本当の小学生ってこんなに落ち着いてたっけみたいな、なんかモモが子供すぎて、モータンは本当になんかドラえもん大好き、しんちゃん大好きみたいな感じだったから、なんかミレイちゃん見てると、あ、これが これが小学生なのかなって、なんかすごいですね、なんか差がいい意味で。そう、ミレイちゃんの落ち着きがすごくて、でモモもめちゃくちゃ子供界のプロなんですよそうなんですよ、ももが子供すぎてミレイちゃんが落ち着きすぎてるんですよ。だからなんかもう可愛いですね、本当にその二人の、ちょっともうちょっとなんかあの二人でなんかしてほしいですね。可愛い、本当に子供会してほしい。そうですね、ジュリナさんは確かにすごい、確かにな。でも昨日最年少の方々を並べても、ももたんはダントツで子供だった気がしますね。なんか結構子供でも
落ち着いてるタイプの子がめちゃくちゃ元気な、この2タイプあるじゃないですか。 SK は本当になんかどっちかどっちかみたいな、抜きん出てる子だけど、モータンは本当にめちゃくちゃ元気ですね。可愛い。だって私リアルの世界で初めてあんななんか飛びながら喜ぶ人見ました。なんかやったーって言いながら飛ぶ人初めて見ました。ゆうゆうさんは本当になんか落ち着いてますよね。倉島さんはめちゃくちゃ元気だし、あゆかさんとかはすごい元気だったじゃないですか。だからすごい面白い。なんか飛びながらやったーっていう人本当に初めて見たからすごいなって思いました。モータン元気だなって、可愛いですよね。モータン、モータンが可愛いって話になっちゃった。53分だ。あ、そう、私がもう一つ SNS で今の時期に始められて嬉しいポイントは、あのいっぱいあるんですけど、なんか自分の誕生日前っていうのが一番嬉しかったです。カーチマの幼少期はこのまんまですね。本当にめっちゃなんかうざい小学生でした。今もうざい高校生なんですけど、うざいですね多分。めっちゃなんか論理的思考みたいな、まあ、リカさんの誕生日っていうのはちょっと思ったけど言わないんですよ。まあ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 、サキさんの誕生日ですね。すごいなんかすごい良くない小学生でしたね。多分めちゃくちゃ口答えするし、私生まれた時からずっと反抗期なんです多分。え、ツイッターまだタグ付けできませんか。私タグ付けできるようにしたと思ったんですけど、できてないですか。できてないのかな。ちょっともう一回やってみます。ちょっと待ってください。そんな感じでした。ちょっと待って見てみますね。どっから見るんだ。設定とプライバシー、オン。あ、フォロー中になってる。すべてのアカウントにしました。これで大丈夫かな。すべてのアカウントできました。できました。多分はい、そんな感じです。ということで皆さん今日もショールームを見てくださってありがとうございました。ツイッターとインスタグラムのフォローもよろしくお願いします。ショールームもフォローしてください。ということで以上、 SK48 チーム K2 のみはるんこと川島みはるでした。おやすみなさい。バイバイ。